電車に乗り損ねて座ってた駅の方走り去ってく電車の背中を眺めてた波のように錯覚に覆われた人の気持ちちょっとだけ分かった気がしました。例えば僕が同性愛相手の結婚をできない。例えば僕が第一相手の選挙では投票できない。例えば僕が沖縄に住んでた基地の公園にさよなら。例えば僕が貧しい子供の学校にも行けないならその覚に捨てられた人の気持ちがちょっとだけ分かった気がしました。例えば僕が徴兵され